さて、それでは異形の天才シリーズパート1と題してお届けしている今夜のプレステージ、新たにゲストの方を3名ご紹介したいと思います。まずはこの方です。福島のジャズ喫茶パスタンのママ、松坂敏子さんです。こんばんは、よろしくお願いします。そして続きまして、70年後半阿部薫さんがしばしばライブ活動をしていた元ジャズ喫茶ガヤのママでした、ガヤ恵美子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして続きまして、岩手県陸前高田のジャズ喫茶ジョニーのマスターでいらっしゃいます照井健さんです。こんばんは、よろしくお願いします。照井さん、おリボンがポイントになっておりますね今日はくっと、はい。で、松坂さんとガヤさんはライブハウスのママとして、もうこのカオルさんに実際にそうですねお話ししたこともあるという方ですよね。いや、それどころかね、本当にこうそんな素人的感覚じゃダメなぐらい、そういうことではなくて ね、やっぱりああいう人たちにはなんていうのかな、精神的な、あるいは音楽的なね、こう気持ちの上でサポートしていく、そういうものってやっぱり必要じゃありませんか。で、東京の大きなね、そういうメジャーな部分でなくて、やっぱりそれが福島であったりね、あるいは新宿から少し行ったところであったり、僕はそういうことうまく言えないけども、今日はそのパスタンとガヤを連想させるようなかつてのジャズ喫茶の雰囲気をっていうセットだっていうから来てびっくりして、どうでしたかね。なんかね、本当に素晴らしい豪華なセットでね、こういう感じではありませんよね。ですね。だから、現代の感覚でいくとそうなるんでしょうかね。でもやっぱり、あなたの場合は私も若いから、その時代のその現場っていうのをねご存じないでしょうけれども、いえいえ、もっともっとね、なんか本当に手作りで自分たちの感性だけをそこへ出そうみたいなね、そういう意識っていうのかな。だから商品として何かをするんではなくて、自分が信じる音をそこで出してもらえればいい。だから作った店を作ったきっかけも、私の場合はね、フリーなんかやらせてくれるとこないよっていうね、要するにこびずに音を出すっていうことが不可能だって言われていた、そこでじゃあ作りゃいいじゃないっていうね、よし作ったろっていうところから始まってるから、だからもうそれこそ手作りでというね。お伺いしていいですか、その手作りの、ジャズ喫茶のガヤなんですけれども、そこで演奏してくださる、アーティストの人たちは、ママが自ら、そうです、選ばれた方たち、やっぱり自分がやるからには自分が好きで信じてるものっていうね、価値基準なんていうのは人それぞれ全部違うとは思いますけれども、自分が信じてこれをやりたいっていうね、そういうことがなければやれないっていうかな、それぐらい本当に貧乏七にしょって、それでもやりたいことがあるからやるって、ほとんど、彼らがやらせてもらえたライブハウスっていうのはみんなほとんどそういう意識だったんじゃないかなと思うけれど。阿部さんと出会ったのは、うちは一番最初のきっかけは武田健一さんなので、武田さんが阿部薫って知ってるっていうことで、でこうやりたがってるんだけど場所がないんだよねっていうね、でそれこそもうその時にはすでにもう伝説の人だった、うちがね、やってもらって、だから70年になってからですね、そうですね、でもう死んだみたいな噂すら流れてる、そういうね時だったわけね。で私なんかも武田さんに生きてるのみたいな、武田さんはもうびっくりして、ってしばらくあれだったけどって、元気だよみたいな、でこうやってみようっていうね。でそれも電話だとラジが開かないわけ、彼は口が重いし、ねーとかって言ってるから、でもう電話じゃ話が見えないからとにかくおいでっていうね、で来て話して、私のことだから音なんていうのはなんて言うんでしょうね、言葉にできるものではないっていうか、たった一音をね、こう言葉にするなんて不可能だって思ってるから、でもなぜ音を出すのみたいなね、他に何するのっていう、でこうポンと見えてきて、やろうって、もしよかったらここで音出さないみたいなのが最初のきっかけ、で、だけどその短い言葉だけどさ、ものすごく重いよね、他に何するのって言われるとね、この人間は絶対自分たちでね、こう音を出させてあげたいって思うじゃないですか、それは普通の人間だったら、他に何するのってのはそれはすごい言葉だよ、いや、あんまり
り言えない言葉だと思いますけどね、うんうん、私